おはようございます。よし、おはようございます。よし、今日は、55分ぐらいになったら終わりたいと思います。なので皆さん教えてください。昨日リハ何時まであったの？リハね、結構遅くまでありました。4月8日バイトラ当選、今年6回お、おめでとうございます。あ、もう結果出たのか。どうでしたか結果は？リハーサルは順調。うん多分順調です。ヨコベのヒルヨルをやった、ありがとうございます。すごい、みんなヨコ当たったかな。お疲れ様でした。三代、ありがとうございます。すごい。この前田まさん、可愛い、ありがとうございます。うん。みんなうちわを振ってください。見つけたいな。タオさん初見ありがとうございます。コビギは朝何時起き？今日は7時過ぎですめっちゃギリギリに起きました。7時過ぎ。これでもね、できるからやばいよね、盛り上がる。この後エメラルグリーンのペラって読みました、ありがとうございます。エメラルドグリーン塗ってください昨日ハンちゃん会いましたよ。みんな会った、6期生みんないました。昨日は考察のリハってどんな、ね、どんな感じで、なんかまず昼公演をなんか通して、夜公演を通して、本当になんか本番通りに、今日はめっちゃ本番通りにやるんですけど、みたいな感じです。マイノさん、レインボースターありがとうございます。
お休みって寝ないで、寝ないでください。お、そう、全然セットリスト違うんですよ。全然もうなんか、そう、あ、でもあんま言っちゃったあれなんですけど、でちょっと大変です。構成も難しいし、はんちゃん、ロキシーハウス見ましたよ。見ま、あの現場にいました。一緒にやってました。見ました。生で見ましたね、大丈夫です。あれでしょ、あの電気のこれでしょ、いいね、はんちゃんがで、今日が週末やった。なんかさ、今週ずっと雨やったから、痛そうやったね、あれ。あれ、痛くはないんですよ。まあ、あんま、うん、痛くはない。なんかね、痛くな、なんだろうな、あれ、なんか勝手に手がこうなるみたいな、なんかなんかね、勝手に動くんですよ、手がこうやって、なんかもうこんなんなるんですよ、本当に。なんかそのハンちゃんがや、なんかハンちゃん、あれ、ハンちゃんが一発目の撮影だったんですよ。それでなんか、え、どんな感じなみたいな感じで、あの他の撮影してた子、あの6期生がねやってました痛くない、なんか面白い、なんか分かんないけど、びっくりした。はんちゃん泣かさないで何かそう、6期生、他の6期生が何か「え、どんな感じな？」みたいな感じでやっててそう、どんな感じなんやろ。でもあのハンちゃんのさ、あのロッキーハウスのお題めっちゃ難しくないですか？なんかさ、めっちゃ難しいと思った。全然分かんなかったもん、私も。なんか流行った言葉みたいな、流行った、なんていうの、あれ難しく、私一問も分かんなかったもん。全然分からんかった。ビビリペンはすぐ話せるけど、あれは止める前。あれね、なんか電気じゃないんですよ、あれ。なんかね、なんて言うんだろう、なんか ね、デコ銃ね、なんか銃ね、なんかあれってさ、思わずさ、難しく考えてしまうよね。そのままだけど、私も全然わかんなかった。デコ銃とか流行ってるのなんなんだ。その世代の流行った言葉を
その若い世代の子たちっていうのかが分かるかみたいな感じ。仕事行きます、バイバイ、頑張ってください。世代、そう、ギャップ、あれ、どこやった、難しいよね。黒さん、ハートありがとうございます。お風呂入ってすっきり目が覚めたところでブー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 。そう、肩とか寝ると気持ちいいらしい。あ、それ元気やな。でもここのここら辺ぐらいまであります。鳥、あ、鳥間はさ、みんな分かるくない？とりあえず、まあ略や。私とりあえずの略かと思ってたんですけど、とりあえずまあの略だったらしい。これコンサートし、そう、声出しできます、コンサート。すごいすごい、みんなコンサート声出しできますよ。ちゃまちゃまさん、初見ありがとうございます。気まずってこれ流行ってるの？なんかわかんない。流行ってるのかな。難しいですね、流行の言葉は。すごい、みんなの方がなんか流行の言葉知ってそう、なんか。流行りがな、早すぎついていけない。さやまるさんがめっちゃ流行ってその言葉使ってるイメージだ。みんな使ってそうだけど、なんかわかんない。カラスがマスクしてるのかな。カラスね、朝から元気すぎ。コペの部屋は綺麗だって。綺麗だと思う。でもちょっと、あ、でも綺麗だと思います。コペ、ポケベル知ってるって。ポケベル？で、聞いたことある。なんだっけ、ポケベルって。聞いたことある。ハンちゃんと元気取り戻してたって、何かがあって元気取り戻しました。まあ、何かは今後のあれ、動画の動画でお楽しみに。動画の これからの動画でお楽しみです。出題はね、なんかカメラマンさんがいるんですよ、ロッキーハウスいつも撮影してくれてる。多分その前カメラマンさんが考えてくれてるのかな。続きがあるっていうか、まあ続きがあります。私も関わってますね。関わってる、うん、関わってます。
235日ありがとうございます。いやいやいや、235、あと65日で300日。ボーダフォン、知らないです。なんだボーダフォンって。ボーダフォンって全然わかんない。今回のコンサートフルの曲をそんなイメージだって。はい、あんまり言わないですなんかさ、コンサートのこと聞かれちゃうとさ、なんか言っちゃいそうで怖い。なんか瀬戸利をお楽しみに。U75 さん、初見ありがとうございますゆうゆう今週目のコンサート会場で声援を送ります、ありがとうございます。楽しみ。じゃあみんな50分ぐらいになったら教えてください。なんかね、こっちの時計なってないから。シンジラングレイさん、初見ありがとうございます。ヘリコプター回ってる、多分洗濯機の音だと思います。洗濯機、こちらは横浜が暑いね。なう、あ、50分になった。じゃあそろそろランキングを読まさせてもらいます。じゃあランキング13位からね。と13位、ハンちゃん見守り中さん、ありがとうございます。12位ブタブタさん、ありがとうございます。11位ヒョンドクさん、ありがとうございます。10位ヒデさん、ありがとうございます。9位ニシさん、ありがとうございます。8位ポアロンさん、ありがとうございます。7位クロさん、ありがとうございます。6位マイノさん、ありがとうございます。5位ムハマドさん、ありがとうございます。4位タザの魚さん、ありがとうございます。3位ウマゾウさん、ありがとうございます。2位シーチャペさん、ありがとうございます。1位リカさん、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。じゃあ今日も一日頑張りましょう。はい、じゃあありがとうございました。バイバイ。あ、HKG 東出さん、桜ありがとうございます。じゃあありがとうございました。